わあ、うまいな。うわ、美味しそうだ。軽い。広いぞ。2リットル。はい、すごい、2リットル。重いが。水あるから。ゆっくり。はい。買い物いってらっしゃい。おかえり。りんちゃん帰ってきた。キュレスマです。絶対違うからね。超美味しい。上はありますね。上。もう一枚あるね。一番。上があるから。初めてだからね。難しいよ。あ、でも。ここは何ですか？火ももらっていいですか？
そうしましょう。最高。綺麗。葉っぱナイス。すごい。こんなものありますね。小さいし。これはさ、全部で100円。これが10個ぐらい。鶏ガラスープ、オリーブオイル。これはそう、すごい。小さい。わあ、これいいですね。おい本当にいい。おもしい。そうですね。うわ、すごい。ああ、わ、ついた。わあ、忘れちゃうね。何？トウモロコシ。朝でも。うわ、美味しい。美味しいね。よいしょ。いただきます。最高？本当に。昼食べてないからな。美味しそうだ。暗くなりました。お、いいじゃん。お、すげえ。近くから、よくない。あ、そうです。レフ。ここだ。高い。見える。見ます。何も見えない。まだ6時？はい、おやすみなさい。はい。風邪ひかないでよ。はい。なんかあったら呼んでください。はい、わかりました。はい。再生はこれですね。大丈夫かな。あ、いいですね。大丈夫だと思いますよ。すごい。すごい。冷たい。おはようございます。おはようございます。すごい。氷。寒い。雪降らないね。おはようございます。おはようございます。ちょっとね。すげえ寒かったし。ちょっとある。ちょっと。
凍っちゃった。うわ。いや猫かネズミかな。ネズミだ。なんかいたんだよ料理の匂いが。終わり。ありがとうございました。今8時。広いですね。